皆さんこんにちは。生体やみやびのみなくちです。今回オーダーメイド枕をお作りしたお客様のことを紹介したいと思います。大阪市鶴見区から見えた20代の男性の方ですね。普段からいびきの方をかいていて、肩こりとか腰痛の方があって、朝起きた時も疲労感っていうのがあるようです。ちゃんとこういった枕の高さの方をミリ単位で合わせてあげると、気道ですね、空気の通り道が広くなって、いびきが出にくくなったりとか、あと、高さの方をしっかり合わせることで寝返りとかもねちゃんと打ちやすくなるので、この朝起きた時の疲労感が出にくくなったりとか、コリとか痛みの物質ですね、そういうのも朝まで蓄積されにくくなりますので、ちゃんとこういったコリであるとか痛みであるとかそういうのもね軽減されていくと思います。ちょっと今寝てる環境がちょっと柔らかめというか、ウレタンのマットレスとか使っていたりとか、枕も少々ね、柔らかいものなので、ちょっと寝具の環境としては良くないと思います。ちゃんと寝ている時の姿勢をね、整えてあげるような感じで、首の角度も楽な感じにあると、寝返りとかもちゃんと打ちやすくなりますので、こういった面で症状の方は改善されていくと思います。